すべての人が理不尽で辛く悲しい現実にもめげずに、自分が納得した時間を少しでも多く過ごし、嬉しいを大切にできますように。昔々あるところに、それはそれは生き生きと仕事をする狐がおりました。狐は働くことが大好きでした。新しい経験をすることがまるで冒険のようで、狐は毎日ワクワクしていました。狐は新しい世界を見ることが好きでした。だからどれだけ辛いことがあっても狐は泣きませんでした。狐にはもう一つ好きなことがありました。それは美味しいご飯をお腹いっぱい食べることです。お友達と美味しいご飯をお腹いっぱい食べ、元気もりもりで毎日働いていました。しかしある日、狐は病気になりました。たくさんの病院へ行き、いろんなお医者さんに会いました。けれどお医者さんはみんな、狐の病気の原因がわからないと言いました。わからないという言葉が別れの挨拶かのように、狐は次のお医者さんに会いに行きました。病気の名前がわかるまではと、狐は病気の症状を周りの人に隠しながら働きました。夏の暑い日差しの中でも、風で飛ばされそうな日も、雨でずぶ濡れになっても、雪が降る寒い日でも、狐は病気の原因がわかることを願いながら、一生懸命働き続けました。しかし、いくら調べても原因がわからないまま時が過ぎ、やがて病気のせいで体の中がボロボロになった狐は、とうとう働けなくなりました。狐は一生懸命やっていたお仕事ができなくなり、悔しい気持ちでいっぱいでした。それでも、なんとか前を向こうと、狐は病院でもっとたくさんの検査をしました。お医者さんは、病気の進行を防ぐために、狐の好きなご飯をお腹いっぱい食べることを禁じました。しかも、一生、ずーっとです。狐は一生大好きなご飯をお腹いっぱい食べることができなくなりました。料理は栄養素をきちんと計算し、慎重に作る訓練をしました。お友達とご飯を食べるときには、お腹がいっぱいなふりをして、ご飯を少ししか食べませんでした。狐は働くことと食べることという大好きな2つのことを禁じられましたが、元の元気な暮らしに戻りたかったので、お医者さんの言うことをきっちり守りました。狐はその他にも運動の決まりを守り、飲むべきたくさんのお薬もちゃんと飲みました。急にいなくなった狐に、優しい友達は質問をしました。何が原因なの？いつ治るの？狐は正直に、原因はわからないことと、今の段階では病気を治す方法が見つかっていないことを伝えました。体を気遣った優しい友達は、狐に遊びの誘いをしなくなりました。狐は病気について本当のことを言わなくなりました。ある日、狐は違うお仕事ならできるかもと思い、新しい仕事を探しました。わからない病気を持っていると知ると、みんな、狐と一緒には働けないと言いました。狐は毎日飲んでいるお薬の量を見て、自分を納得させました。なぜなら、お薬を飲まなくなると、狐の心臓は止まってしまう可能性があるからです。またある日、狐は家族を作ろうとしました。でも、一生飲み続けなければいけない薬は、赤ちゃんに危険が及ぶ薬でした。狐は何度も前を向こうとしましたが、さすがに心が折れました。たくさん飲んでいるお薬のせいで、狐の顔つきも変わってしまいました。何も知らない友達は、変わり果てた狐の姿を見て笑いました。
狐はもう誰にも会いたくなくなりました。狐は生きがいをなくしました。狐は笑わなくなりました。泣かなかった狐はよく泣くようになりました。狐はたくさん泣きました。声を上げてたくさんたくさん泣きました。やがて泣き疲れた狐はこのままではいけないと力を振り絞ることにしました。狐は新しい世界を見ることが好きでした。でも今の自分の力ではたくさんの世界を見るのは厳しいことも分かっていました。狐は考えました。そうだ、みんなの力を借りて一緒に冒険しよう。狐は誰かの人生という冒険を共にできるよう自分自身の分身を作ることにしました。それが誰かの一番の相棒となれるように。そんな願いを込めながら狐は何度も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 失敗を重ねて、ついに素敵な相棒を完成させました。そしてその相棒を持つ人が自分の向かう方向は自分で定め、その決めた方向へ力強く羽ばたいていけるように羅針盤に羽がついたマークを刻みました。相棒を手に入れた人たちは狐に見送られながら冒険へと旅立ちました。相棒はパートナーの強い味方として共に喜び、共に悲しみ、時には共に戦い、傷を負いました。晴れの日も、風の日も、雨の日も、雪の日も、何があっても相棒はずっとそばで冒険のお供をしました。二人は忙しい日々のあまり時間を忘れて冒険しました。そして時が過ぎたある日、ふとお互いを見ると歴史の刻まれた表情に笑みが浮かびます。狐に会いに行こうか。久しぶりに会った狐は傷だらけなのになんともかっこいい二人に聞くのです。どんな冒険をしてきたの？おいしい飲み物を準備するからゆっくり聞かせて。狐は嬉し涙をこらえて微笑みました。そんな日が来るのを夢見て。